コリンでもうちょくるとするか。ニコリンに相手してもらえなかった。お前なんで四つ足なんだ。寝て待つとするか。日が暮れてきたのね。綺麗だ。塩コショウは強めにな。ああだこうだ、ああだこうだ。いい味出てる。これにも味だ。明日は朝から晴れるといいな。なんか踏んだろ。